松山温泉探訪、ことぶき温泉の紹介をしていきます。ことぶき温泉は銭湯なのに温泉？温泉なのに銭湯？なぜなら奥道後から温泉を引いているからです。でキャッチフレーズを作っています。奥道後温泉の引き湯は松山市内の至るところで使われている源泉となっています。奥道後の方に源泉があります。そこからパイプで引き湯をしてきています。ことぶき温泉は平和通りから一本路地裏に入ったところにあります。体も気持ちも軽くなる、いろいろあった日も銭湯に入ればいい一日。ひよこさんがいます。マンションの一角で温泉があります。のれんには牛乳石鹸と書かれています。牛乳石鹸良い石鹸という宣伝で有名な石鹸です。今では珍しい食券式の券となります。ペイペイでも払うことはできますが、現金で買うと昔懐かしい食券式の券を買うことができます。営業時間は朝の6時から夜の11時までとなっています。入浴料に関しては愛媛県の公衆浴場協会で決まっているので変動があるかもしれませんので、行った際に確認してください。そして温泉の種類は通常の浴槽、サウナ、電気風呂、水風呂、ジェットバスとなっています。サウナはドライとミストの2種類があります。奥道後の温泉なのでツルツルになります。少しでも暖かくなります。ご視聴ありがとうございました。